はい、こんにちは。メネカ模型です。今回は400ガンマの続きでチャンバーを製作していきます。チャンバーの製作工程は穴開けと合わせ目消し、塗装、マスキングから塗り分け、リベットの打ち込みの順でやっていきます。それではスタート。